ここに全部一応まとめられています。で、まあ、上から順番に行くんですけども、ただエンドポニブラウザーはワールドヒットミク作るものだけじゃないので、簡単にあれでエンドポニブラウザーを説明しますと、これで追跡できるってこと、できることは、エンドポイントに入ったプレゼンフデータで、段階的ネットワークラフを非常に可視化することができます。あとクリック操作だけで簡単な RDF、RDF のデータ検索ができたり、簡単なスパークリックを実行できたり、クリックだけでできると。であと次に RDF コンフィグについてもできます。用意するのは、そのデータが入っているエンドポイントと言われると、先ほど、最初のサブジェクトの規模になるような、マナオトの URI です。ここで、ここからいけるので、入れてみてください。まあ、こんな感じの画面が出ると思うんですけど、ここにエンドポイントを入れて、こっちに最初のモードを入れます。最初のノードは、ネットワークの最上位クラスっぽい、そういうエンティティを入れてください。自分の RDF とか自分の使っているエンドポイントある人は自分でそれでやってもらったらいいんですけど、まあ、この辺の例でしか試してないので、バクるバクると思うので、この辺のサンプルを使うと多分バクることはないです。今回は JPOST で使っている JPOST のサンプルを入れます。入れて見たいと思いますけど、エンドポイントに言われると、最初のモードの URI ですね。スタートを押すと、この中にグリッと出ます。これ、うちのセットは違うんですけど、今回、RDF コンフィグの出力のセットがかかってます。最初のデータのことは真ん中にしてそういうのリンクされているデータがポイント入れていますけど、周りのやつをクリックしておくと、あっ、違った。もういいか。クリックしていくと、またその先が開くということになっています。最初のごちゃごちゃするんで、エッジの、プロパティ書いてないですけど、このコントロールのプロパティってところをクリックしてやると、出ます。で、エッジの、色が濃かったり薄かったりするんですけど、薄いところがなんか1個しかないやつで、濃いやつが複数あるんですね。ホバーさせると、マウスホバーさせると、カウントが出ます。まあ、スキーマーズ人口なので、複数同じタイプのやつがあると、それをまとめて、グッとまとめて、一つしか表示してません。それから、で、ごちゃごちゃしてくると、こう、見づらいので、レイヤーアレンジでも一応、グリッド上に表示することもできます。多少見やすくなります。ちょっと開かせていただきます。まあ、こんな感じに。クリックしていって、RDF データを見るというのが、このエンドポイントブラウザの、目的です。で、ここから、スパークルクエリを発行することもできて、このモードのところのサブグラフトゥースパークルというところをクリックしていると、モードが変わって、今度はクリックしていくと開くんじゃなくて、スパークルの変数にするのか、定数にするのかとか、そういうことが選べるようになっています。で、その下に、上でクリックしたものは、スパークルがどんどん表示されてくるんですけど、ネットワーク、つながった、ノードを選択すると、まあ、下にスパークルが生成されるというようになっています。で、
づらいですね。大きすぎて嫌いですけど。自動で、セックで、セック。で、下に。で、いらないところはブランクの方にしてやると、プロパティパスつながって、発行すると、スパグラが走ります。今のは、このプロテインに、つながっているペプチドの、配列を作っているという、クエリになります。で、この辺の変数名は、勝手に推定してくれるようになっています。ただ、適当に推定しているので、ちょっと名前が長くなりがちっていうのがあるんですけども。あとは、このエプチドのリージョンを取ってこようとすると、これ、推定が、前のノードの、クラスのラベルから、やってるので、このビギンもエンドも同じものが入っちゃってるので、こういうのは、ミスるので変えてください。ここをクリックすると、変更できます。またこれで下にスパークルができているので、動かすことができるんですけども、これはちょっとパースエラーしているので、プロキシが通らないです。で、ペグチノの、リージョンと、配列が取れると、そういうスパークルが履ける。クリックだけでスパークルを履けるということになっています。あとは、この辺はズームができたりと、そういう機能です。ね。あと、AI やめちゃうと、バグったか。間違うか。こっちと。重いので、フォースを止めると、止まるので、自由に自分で配置することもできると。見づらいですけど。あと、これは、返事の長さをちょっと広くして、見やすくしたり。もできますと。これがこんな感じのことぐらいとエンドポイントブラウザができることで、で、一つ RDF コンフィグを出力するということですね。で、最初、カルチコイをクリックすると、プレフィクスリストが出ますけど、使ってるプレフィクスリストが出ますけど、一応、rex.cc というサイトに、あるものは、取ってくるんですけど、ないものは、適当に p1 とか p2 とかついているので、この辺を自分の好きなものに、クリックして置き換えていってください。変えなくてもいいんですけど、変えなくても別に、破綻してるわけじゃないので大丈夫です。で、ここをクリックして、モデルを選択すると、RDF コンフィグのモデルっぽいものが出てきます。大体 YAML の形になっているので、で、色がついているところがクリックできるところで、オレンジのやつは自動で付けた適当な名前で、ピンクのやつは、勝手に推定したやつなので、たまに多分間違ってるので、一個ずつチェックしていって、OK なら、入れていくと、チェックしたとなります。で、エクスパンドブランクノードっていうところは、こっちで、先ほど、こっちで開ききれなかったものなので、こういうやつですね。こっちのグラフの方でこうクリックして開いてもいいんですけど、こっちのモデルでも、ここをクリックするだけで開くことができるので、開いてください。で、最初にあるのは、最初のノードをサブチェックとした小さな、テンブルしかできないので、またこのペプチドとかを、新しいサブチェックしたい場合は、クリックして、ニューサブジェクトってやると、
この下の方に新しく、YAML が追加されます。で、こうやって繰り返していって、満足いくまで広げると。あと、さっき言った、このプラスとかですね、プラス記号。この、なんだっけ、カーディナリティは、数の制約ですか。ここも、これ一応、最初から複数で出た場合はプラスついてるんですけど、そこも変えることができて、まあ、0個以上なのか、まあ、1個以上なのかとか、そういうことが選べます。まあ、この辺は、開いた状態からは、作った人しかわかんないので、作った人をどんどん入れていくしかないです。で、全部満足まで広げて、満足まで名前を変えたら、最後にダウンロードしていただければ。ダウンロードできます。データ。よいしょ。バーで帰ってくるので。YAMLが得られると。今のは全部ここに書いてあるので、まあ、絵はちょっと古いので違いますけど、順番にやっていけばできます。あと、このモデルのチェック途中でできて、クラセンベロっていうのを今の途中の状態でも、一応、先ほどのアルト表の出力が3つ出ます。という感じで簡単にできます。はい。で、あと、アルト表コンフィグ、さっきコマンドでやってましたけど、一応サーバーも作ったので、ここから YAML ファイルを使って選ぶんで、もらえたら、あとは、まだ、クラスコには対応してないですけど、センベロとスキーマとスパークルとスタンズダが、取れますので、使ってください。ここも書けます。YAML アプローチじゃなくて書くこともできます。さっきと同じです。なんでもできます。こんな感じです。はい。グダッと終わります。ありがとうございます。これ、生成されたスタンザは、今の森谷さんのサーバーでホスティングされているってことになるんですか？そうですね。ただ、ここなので、ただ消える。消えないですけど、再起動したら消えます、ね。ああ、なるほど。でも、動作確認までは簡単にできる。はい、はい、ありがとうございました。じゃあ、実際はこの後手を動かしてみないとなかなか分からないところあると思うんですけど、機能としてはコマンドライン版の RDF コンフィグがあって、ちょっとめんどくさい部分はまだ残っているので、それを UI で森谷さんのエンドプロントブラウザを使えば、だいぶサポートできるようになっているということですね。ただ、複雑な RDF データになってくると、かなりこうクリックして広げていかなきゃいけなくて、どこまでが1個のオブジェクトの範囲なのかっていうのが分からないので、それは作った人が分かってます。で、そういう場合は、手でひたすら RDF コンフィグの設定ファイルを書いてくると。で、今みたいに、まあ、クリックしていける範囲までだったら、こっちの方がかなり楽なんじゃないかなと思うので、まあ、目的や自分の使いやすいなと思う方に合わせて使ってもらえればと思います。